皆さん、こんにちは、マーティン。ではでも薬房、キリトクです。薬剤師、いろいろ、ドラッグストアの違いをちょっとお勉強します。まず薬もらうまでは、まず医者さんに検査を受けて、まず処方箋、まあ書類に書いて、まあ、それから処方箋で、まあ、どこでも自由に選べます。それで代金を受け取って、薬手帳、患者情報の収集、いろいろ、その内容、監査、投薬など、いろいろ内容が必要です。はい。そもそも薬局とはこういう病、お医者さんから出された処方箋で扱う処方箋受付があって、調剤室があって、販売店だそうです、薬の。はい。店舗販売業、まあ、登録販売者というそうです。ドラッグストアというのは薬局のお店と店舗販売業兼任。だから、食品、化粧品、日用品、文房具品、ベビー用品、いろいろ酒とかも売ってます。一部の地域では、はい。酒などが取り使っています。まあ、勉強になりましたね。はい。ビューティーアドバイザーというのがドラッグストアの醍醐味でございます。はい。まあ、店長はまあ司令塔でございます。はい。お店にはこんな工夫が、ウォーターサーバーの設置、段差のない店作り、おもてなし係の設置、薬の置き時の工夫などいろいろ、新型コロナ禍でも大変ですね。はい。あとは飲み残した薬がいろいろ管理できますね。はい。飲み込みができない場合はこういうゼリー状とかいろいろやってますね。龍角散。訪問、施設の訪問、自宅訪問などいろいろありますね。はい。というわけで、以上です。バイバイ。